木田真子です。今日の真子チャンネルは DIY です。はい、今回はリクエストでいただいたこちら、じゃん、エビアンのペンケースを作ってみました。これは今学生さんとかあとインスタグラムとかでもすごい話題になってて人気みたいなんですけど、今回はそれをちょっと自分流にアレンジしてみました。動くキラキラのなっているので収納もできるし、置いてても可愛いし、ぜひ皆さん試してみてください。今回のために買ったものと用意したものはこちらです。エビアンのボトルと100均のグッズで簡単にできるので、ぜひそのやり方をご覧ください。マクチャンネルスタート。それでは始めていきます。今回私は事前にこの2種類を作ったんですけど、こっちよりもこっちの方があのボンドをつけるときにやりやすかったので、今回はこっちのファスナーを使って作っていきたいと思います。ではまずエビアンのペットボトルを用意します。そしたらここにラベルが貼ってあるので、このラベルに沿ってカッターで切っていきます。で、おすすめの切り方なんですけど、まず最初に切れ目を入れるときは後ろ側に入れてください。はい、で切れ目が入ったらここからなんですけど、カッターを固定します。で、このままペットボトルを回すように切っていきます。はい、そうするとこうやってグスグス切るとちょっとこっちの手が怖かったりぐらついたりとかするので、このやり方が私はおすすめかなと思います。そしてまだ洗ってばかりで濡れてる場合は拭いてください。はい、ペットボトルが切れたら次はマコチャンネルお決まりの動くキラキラを作りたいと思います。まずはこちらのクリアポケットをこの中に入れます。そしてこの長さがちょっとはみ出てしまって長いので、このペットボトルに合わせてカットします。そしたらこんな感じで好みのホログラムを中に入れてください。で、グリッターを入れたらセロハンテープで留めます。今度はこのエビアンのラベルよりも小さめにセロハンテープを切ってこの横に貼ります。で、貼れたら粘着の方を下にしてこの風に折り曲げてください。で、そのままこちらに表の方が前になるように入れて貼ります。なんかペンとかでしっかりこう下に押さえながら貼ると綺麗に貼れると思います。で、横が貼れたら上も一応留めておきます。これで動くキラキラが完成です。そしたらここからファスナーを G クリアで留めていきます。まずはこちらを一周ぐるっと巻いて、ここに留め具がついているんですけど、これよりもちょっと重なる程度ぐらいまでこっちを切り落とします。こう押さえておいて、チャックをそれ以上開けて、そして後ろ側はここのチャックの部分だけをカットします。はい、今この状態です。ではこちらの2個を折り曲げて貼ります。そしたら後ろからこのチャックを開ける方側の下部分を貼っていきます。そして貼る時の注意なんですけど、ギリギリに貼ってしまうとこのチャックが開け閉めできなくなっちゃうので、ちょっと余裕を持って貼るのをおすすめします。はい、こんな感じで貼ることができました。一番最後はちょっとだけまだ貼らないように置いてます。今度は上の蓋を反対回りに
こんな風に巻いていきます。ファスナーは寝かして塗ると塗りやすいです。そしたらこちら側最後まで貼ります。そしてこちらを閉じて一度チャックを閉めます。そしたらこちら側にジークリアをつけてこのチャックの上からピタッと貼ります。はい、こうすることでこの後ろの処理もきれいにできてチャックを閉めるときもここで引っかかるので開いてしまうことがないです。そしたらこういうステッカーを貼ります。一番最後のアレンジはこちら、ヘアゴムです。このヘアゴムをペットボトルの蓋のところにつけます。はい、これで完成です。中にはペンケースを使っペンケースとして使ってペンとかを入れたり、あとはこういうメイクブラシも入ります。蓋があるのでホコリが被らないのもいいなと思います。こんな感じでこちらマスキングテープ、筆箱としてペンとして使ったりポーチみたいな感じでメイクブラシを入れたり完成です。いかがだったでしょうか。今回はこんな感じでじゃん、エビアンのペンケースを作ってみました。今回は池田まこ流アレンジということでお決まりの動くキラキラを使ってみました。あとはヘアゴムをつけてみたり、こう収納ボトルとしても筆箱としてもポーチみたいな感じで使ってもいろんな使い方ができるので皆さんもぜひ参考にしてみてください。他にも池田まこのまこチャンネルでは DIY やメイクなど週4回アップしています。気になるのがあったら評価、コメント、チャンネル登録もよろしくお願いします。ということで今回は池田まこのエビアンのペンケースの作り方でした。バイバーイ。